今回は、コマンドステーションのリニューアル版を紹介します。すでに、アルデュイーノ、DUE を用いたコマンドステーションをフリマに出品して、多くの DCC 愛好者にご愛顧いただいています。2両同時のマニュアル運転操作ができて、センサー入力による自動運転や、ボタン操作だけでライト制御ができたりと、かゆいところに手が届くような操作感覚で、DCC をより身近に感じられるようなコマンドステーションです。その後、さらに使い勝手を良くするように、液晶モニターこと LCD を追加して、さらには、臨場感を高める効果音を制御できる拡張基板も追加してきました。そして、現在のコマンドステーション用のプリント基板在庫がなくなってきたタイミングなので、コマンドステーション本体と LCD や効果音を制御できる拡張基板をセットにしたコマンドステーションにリニューアルします。ただドッキングしただけではなく、なんと4台もの車両を同時にマニュアル運転操作できるようにしてみました。まずどのように従来のコマンドステーションと LCD や効果音制御を追加したのか、回路図で見てみましょう。従来の機能はこのように、回路の変更はなくそのまま継承です。そこに新たに、車両3と4のマニュアル運転操作ができるように、速度調整ボリュームと方向切り替えスイッチを増設しておきます。ただし、不要の場合には、ボリュームなどを追加実装しなくても機能するように、プルダウン抵抗を設けておきます。また、従来基板にも装備してある、CV 内容確認のための ACK 応答に関しても、不要の場合に備えて、同じくプルダウン抵抗を設けるようにしておきます。そしてこの部分が、LCD とのインターフェース部分です。すでに、拡張基板として活用している部分を、1枚の基板に移設したという感じです。さらに、効果音制御部分の MP3 プレイヤーも、同じように移設してあります。ただ今回は、最初からシリアル通信で、CPU と MP3 プレイヤーをつないで、SD カードに収録した音源を自由に選択して再生するという改造バージョンを取り込んでいます。ただし、従来のポートをそのまま展開すると、パターン配線が複雑に絡み合ってしまうので、パターン配線に都合のいいようにポート機能を入れ替えてあるため、従来のプログラムをそのまま転用とはいかないので注意が必要です。そしてこれが、新しい回路図に基づいて、パターン設計した基板です。大きさは、横が 186mm で、縦が 110mm です。もっとコンパクトにはできそうですが、ボリューム操作が窮屈となるので、従来と同じ横幅としました。ボリュームは、車両1と2がこの部分で、増設した車両3と4を、この位置に配置してあります。不要の場合は、ここは空間となりますが、従来のスイッチなどの配置は、そのまま同じ位置としてあります。ここに、実際にデバイスを実装したイメージがこれです。LCD が追加されたり、2両分の速度調整用ボリュームが増設されたことで、だいぶ賑やかなコマンドステーションとなりましたね。こうやって見ると、4両もの車両を同時制御するのは、忙しく大変な制御となりそうですね。でもスリルがあって、面白いのかもしれませんね。そしてこれが、出来上がったプリント基板です。いつものように中国の PCBWay に発注したのですが、今回は出荷までに多くの時間を要していました。基板は迅速に出来上がっていましたが、どうやら輸出規制が強く働いているようです。政治的な関係悪化が原因のようですが、まさか個人売買まで関与してくるとは思いませんでした。一部の中国基板メーカーは、すべての日本向け輸出出荷を一時禁止されたようですが、今は軍事に関与しなければ輸出は可能になったようです。ただし、
国際的には本来必要とされている輸出規制に関する外費証明と同じように、宣言に署名と個人情報などの提出が必要となってきています。中国の場合、個人情報がどのように管理されるのか不安はありますが、でもこれで中国の基板メーカーへの発注はちょっと面倒になりそうな感じですね。このプリント基板に実際にデバイスを搭載してレイアウトの旧コマンドステーションを置き換えてみました。さすがに速度調整用のボリュームが4個も並ぶと迫力がありますよね。実際に4個同時の制御はちょっと忙しすぎるように思えますが、それぞれ個別に動かす場合でも車両番号を入れ替えるなどの煩わしさは減少するでしょう。ついでに前回紹介した踏切と信号機を制御する DCC デコーダーを隣に配置して踏切と信号機を制御しています。DCC 指令はこの新しいコマンドステーションから発信していますので、後ほど動作状態を紹介します。さらにその隣に位置センサーの信号を中継するハブを設置してあります。だいぶ制御が複雑化してきていますので、CPU 処理のタイミングが追いつかず、信号の取りこぼしが発生するようになってきています。次は、この対策を兼ねて、このハブをリニューアルしようと思っています。その隣は、レイアウトの照明を制御するスイッチです。さらに、これも前回紹介したポイントデコーダーです。このレイアウトには7個のポイントを使用していますが、2個を同時操作するポイントが2箇所と、4個のソレノイドが同時に動くダブルクロスポイントが1箇所あるので、出力増幅基板を3個搭載してあります。このように新たに紹介した DCC デコーダー群を自分のレイアウトに組み込んでデバッグを兼ねてモニタリングしています。それでは実際にどのように動くのか動作確認をしていきましょう。まず電源を投入すると以前と同じメッセージが現れます。これで LCD は正常に動作していることが確認でき、車両選択をすればこのようにモニターで確認できます。車両が4個となりましたので、車両番号も4個表示されます。今回は追加した車両3と4の動作確認なので、車両1と2はダミーとして入力しています。車両3には後藤さんこと EF510 を、車両4にハレーキッシュクロコダイルを選択してあります。最初にライト制御が正しく制御されているのかを確認していますが、ヘッドライトテールライトともに正常に動作します。ちなみにクロコダイルはテールライトはありません。それでは最初にクロコダイルから走らせてみましょう。車両速度調整ボリュームを上げていくと、問題なく走行を始めましたね。続いて後藤さんですが、これもボリュームを上げていくと、問題なく動作しますね。当然2両同時運転もできますが、一旦は単独運転で、車両3と4に、それぞれ DCC 指令が伝わっているのかの確認です。方向切り替えスイッチを切り替えて、交代させてみると、どちらも問題なく、方向が切り替わって走行しますので、正常に機能が追加されたことを確認できました。万歳。続いてポイント動作を見てみましょう。ポイント制御は、ACC というダイヤルでポイントを選択し、白色ボタンで切り替えをします。最初にポイント1の動作を見てみましょう。ちょっと映像がわかりにくいですが、2つのポイントが同時に切り替わっています。続いてはポイント2の動作です。このポイントは単独の切り替えです。コマンドステーションから赤色の基板へ DCC で指令を出して赤色基板が仕事をしています。ポイント確認の最後はダブルクロスポイントです。4つのソレノイドを同時駆動するので出力増幅基板が必要です。
4個のソレノイドが同時に動作すると、切り替え音も迫力がありますね。次は信号機の動作確認です。トラフィックというダイヤルで信号機を選択して、黒色ボタンで青に切り替わります。最初に、信号機位置を確認していますが、黒色ボタンを押している間は、青に切り替わっています。同じくダイヤルを切り替えて、信号機2を確認していますが、同じように青になります。続いては、信号機4の確認です。これも問題なく青になります。さらに信号機5の確認です。これも問題なく青になります。信号機確認の最後は、信号機10ですが、これも問題ありません。これで、信号機も正常に動作することが確認できました。そして次に、踏切動作の確認です。ACC ダイヤルの0番に動作オンオフのマニュアル操作を配置してあり、白色ボタンで開始です。再び白色ボタンを押すと、動作停止です。さらに、白色ボタンで再び動作を開始します。久しぶりに踏切を動かしたので、機構全体の動きが渋く、ちょっと開閉角度が足りていませんね。もう少し動作時間を長くして、適正化しておくことにしましょう。続いては、車両 CV1 の読み込み動作の確認です。ここでのデモは、過去に提供している、Excel 感覚で自動運転モードを作成する PC アプリと連動させた状態とします。PC アプリで車両設定のページを開いて、車両から読み込みたい CV 番号を選択しておきます。そして、コマンドステーションをプログラムモードに切り替えると、画面表示も CV1 の読み書きをモニターするモードに切り替わります。そして読み込みボタンを押すと、車両から CV1 の読み込みがスタートします。CV1 の読み込みは、DCC を介してコマンドステーションからの問いかけに、イエスかノーで応答します。この仕組みを AC 系といい、イエスの場合は、車両がわずかに動きライトなども点滅します。ノーの場合は、何もしません。車両が応答する場合は、モーターなどを動かすことで、電流が発生するので、その電流をサーチコイルなどで検出するという仕組みです。そして最後は、効果音の再生です。とりあえずデモ用として、モードスイッチを E にして、トレイン1のダイヤルで再生音を選択して、白色ボタンで再生します。まもなく1番線に電車が参ります。危ないですから黄色い線。一旦は16曲の選択ですが、トレイン2のダイヤルと組み合わせれば、SD カードに収録できる、すべての音源を再生することもできます。リニューアルしたコマンドステーションでも、
従来の機能はそのまま維持しつつ、車両4台を同時操作できる機能を追加できています。ここまでの機能が必要ないとなれば、実装デバイスを搭載しなければ従来と同じ機能を満足できます。今回も、電子工作も楽しめるように、デバイスは実装しない、プリント基板単体でフリマに出品しますので、興味ある方は検討してみてください。